皆さんこんにちは。つながるラジオのお時間です。お相手は松山秀和です。どうぞよろしくお願いいたします。この後6時までの約30分間最後までぜひお付き合いください。この番組はみんなとつながる広がるをテーマに青森県の津軽からお届けしております。はい、3月あっという間の折り返しで、後半に下旬に入ってますけどね、皆様いかがお過ごしでしょうか。だいぶ東京の方なんかもね暖かくなってきているようで、20度を超えたよっていうそんなニュースもだいぶ流れてますし、もうそろそろ桜の季節がね、近づいてきてるんでしょうけども、私たちが住んでる青森県、だいぶ暖かくなりました。沿道にあるというかですね、路肩にある雪も、ほとんど消えまして、例年よりもね雪が少なかったっていうこともあるんですけど、気温もだいぶ3月入ってからもう十何度ぐらい上がった日もあってですね、あと雨がすごく多かったな。3月今のところ多かったですね。それのせいでも消えてるんだと思うんですけど、いつもはまだまだ全然残ってるんですけどね、結構綺麗になくなりましたね。ほんと早い雪解けだなぁなんて思っております。三寒四温っていう言葉もありますけどね、なんかそんな感じですね。三寒までいかないのかな、二寒五温ぐらい、それもおかしいな。でもまあ、気温が上がったり、下がったりっていうのはですね繰り返しているような感じです。寒暖差非常に大きいですね。10度まで上がる日もあれば2度までしか上がらない日、そういう日もありますし、冬の感じは完全にこう遠のいていますし、春の訪れも感じていると、でも少しだけまだ春はちょっと背中が見えたかなぐらいの感覚ですかね。桜の開花予想もですね、今は4月の中旬ぐらいということで、私たちのね青森県はそれぐらいに咲き誇る予定でございます。私が住んでいる弘前市というところはですね、かなり桜が有名な、場所でございまして、弘前城というお城とですね、桜、弘前公園の桜、もしよかったらですねちょっとこう Google なんかでも画像検索していただければなと思うんですけど、本当に綺麗ですからね。もうぜひ沖縄からなかなか青森県って直行便がないので、すんなり来れるとこじゃないかもしれないんですけどね、羽田で乗り換えなきゃいけないかもしれないですが、まだまだね来られたことないよって方多いと思いますんでね、ぜひ一度、来ていただけたら嬉しいなーなんてそんなことも思ってます。はい、ゴールデンウィークぐらいまでねそういった桜が、昔は見れたんですけど、ちょっとここ例年最近はゴールデンウィークまで持たないということで、本当昔はゴールデンウィークの最中がね一番綺麗な見頃だったんですけど、去年なんか4月の7日に開花してしまうっていうね、一番早い開花だったので、今年が4月の15、6、7とかそのあたりと言われてますので、見頃としてはねゴールデンウィークちょっと前に終わっちゃうかななんて思うんですけどね、ちょっとこうぜひたまには足を伸ばしてみませんかというところで、お待ち申し上げておきますんで、はい。この番組はですね、メッセージも受け付けております。メールアドレスは797@fmkinowan.com、797@fmkinowan.com です。すべて小文字となっております。はい、それでは、3月下旬に入りました、つながるラジオもお届けしてまいります。この番組は青森県弘前市で創業46年、弘前アルミ証券の提供でお送りいたします。ガラスが割れてしまった。内窓をつけたい。玄関ドアをリフォームしたい。カーポートを設置したい。家の中に手すりをつけたい。お家のお困りごとは何でもお任せください。
この道一筋の職人が皆様のお悩みに寄り添います。今なら窓のリノベーションが補助金を使ってできる可能性があります。詳しくは弘前アルミ証券ホームページ Facebook ページからお問い合わせください。お届けしておりますのはつながるラジオです。お相手は松山秀和です。どうぞよろしくお願いします。はい、ということでですね、今日は、前回の放送でですね、出会いと別れの季節だよね3月はというようなお話で、卒業ソング今一体何歌われてんのかななんて話をですね、前回の放送ではさせていただいてます。よろしければですね、YouTube つながるラジオで検索していただきますと過去のアーカイブご覧いただけますのでですね、ちょっと検索してみていただけると嬉しいなと思ってます。で、今日はなんですが、まあちょっとそれに、やっぱり卒業式とか、で、あともう少しすると、ね、入社式なんかもね、来ると思うんですけど、私が一番新卒で初めに入社した会社が、ユニクロなんですね。ユニクロで、日本で一番早い入社式をやっているのが、まあ、ユニクロ、まあ、ファーストリテイリングっていう会社なんですけど、まあ、ユニクロと言われておりまして、まあ、普通はね、入社式というと4月の1日ですよね、なんですけど、ユニクロはですね、3月の1日の入社になるんですね。なので大学卒業する前に先に入社してしまうというですね、もう仕事が始まるというですねもうなんともこう不思議な感覚になる会社なんですが私が入社した当時もですね、もちろん3月1日入社でして、今なお3月1日入社を貫いております。まあ先日ですね、たまたまその入社式のニュース、ファーストリテイリングユニクロの入社式のニュースがですね、まあ、結構毎年流れるんですけど、一番早いっていうことでね、そうたまたま見まして、で YouTube もちょっと 見たらその入社式の模様がですね、あったので、今日はちょっとその話をしていきたいなというふうに思うんですけど、まず私が入社した当時ですよね、2000年代初頭ですよもう20何年も前になっちゃいましたけど、その時の入社式って、ユニクロってもともと、まあ、今もそうなんですけどね、もともとの本社地っていうのは山口県の、山口市なんですよ、山口の会社なんですよね。これはまあ今も本社はあるので、それ変わりはないんですけど、ただやっぱりね、東京の方がにも、まあ、本社ありまして、まあ、普通に働く上ではちょっと東京の方がね、利便性高かったりもするんで、東京本社の方がちょっとメインになっていて、山口の方はですね、どっちかというとこうなんだろうな、バックオフィスというか、まあそういう方々が、まあ勤めてらっしゃるっていうとこになってるんですよね。で、当時その東京にも、私入社した時は東京には本社ありましたけれども、まあ、今ほどなんですかね、そんなに大きな会社でもなくて、その世界に今たくさんある会社になりましたけど、私の時は全然だったんですよ、まあなくはなかったけど全然売れてなくて、なんならもう撤退しようとしてたくらいなそんな時代に入社をしてるんですけど、私の入社式はですね、山口県だったんですよ、でまあその当時はまだ山口ってね、行ったことがない県でしたので、山口にまず行くっていうことがすごくこうワクワク感みたいなのもあってですね、まあとはいえですよ、学校卒業して、3月1日入社だって言っても、まあ、同級生たちはまだあれですよね、最後の大学4年生をこう楽しんでいるというか、まあ、ラストスパートかけている時に私だけ一人先に社会人になるっていう、そういった物悲しさみたいなのも正直あってですね、ワクワク感、2割悲しさ8割みたいな感じだったんですよなんで俺だけ早いのみたいな自分で選んだ会社なんですけどね、だそんな気持ちでちょっと山口に行く
感じだったんですよ。しかもまあ知り合いなんかも当然いないし、どういう人たちがいるんだろうというドキドキ感、まあそういった意味のドキドキ感はあるけど、やっぱ不安感の方がやっぱ強かったっすかね。で山口のですね、どこかな、いや山口宇部空港かな、宇部空港ってところに飛行機で降り立ってですね、でそこから山口の市内に一応本社はあるんですけど、まあ、市内とはいえどもほぼ市内ではないっていうですねそれくらいの山の中にあるんですよ、ユニクロの本社って。もう僕も何十年も行ってないのでちょっとこう記憶おぼろげなんですけど、本当山の中にポツンと一軒家みたいな感じであるんですよ、イメージですよ。まあ今はもうちょっとあれなのかな、栄えてるのかな、いや栄えてないと思うけど、すげえ山だったもんな。だからその観光バスみたいなのですね、その同期の入社の新入社員乗り合わせで行くんですけどね、空港からその本社と言われるところまで、まあ結構不安ですよね。やっぱ絵に描いていたっていうか、思い描いていたか、思い描いていたあの本社像とはちょっと違うし、とはいえ東京の本社ってあの面接の時に行っているので、まあ、当時は渋谷にあったんですよ。まあど真ん中じゃないですか。だから渋谷に本社あるのに会社なのに、こんなに山の中、俺たちってどこ連れて行かれるんだろうねみたいな、みんな各々不安みたいなところから始まったんですよね。で一番最初のね、で本社着きましたって言ったら、その本当山の中のポツンと一軒家にポンと降ろされて、でまず印象的だったのはあの体育館があって、なんかこれ学校みたいな感じなんです、本当学校ですよ、あのスポーツセンターみたいな感じで、本当なんかあれなんかどっかの研修施設というか、本当学校みたいなとこ来ちゃったなみたいな、体育館がめちゃくちゃ目立つから、あんまなくないですか、だって本社に体育館ある会社ってあんま聞かないですよねだから普通にあの学校の体育館みたいなのがあるんですよ。でそのわーっと思って、学校じゃんとかって思いながら降りていって、で一番最初に荷物を下ろしてですね、あの入社式やったのがその体育館なんですよ、体育館だからあの小中高、小中学校高校の、 あの入学式みたいな感覚ですよ。ほんとそんな感じだったな。体育館でね、あのパイプ椅子で座ってなんかちょっと内容まではねさすがにちょっと忘れちゃいましたけど、なんか選手宣誓みたいなのもあったな。ああいうのってどこの会社でもあるんですかね。ちょっと自分新卒って1回しかないから、自分の経験上ちょっとその新入社員の新入社式っていうのがそれしか思い浮かばないんですけど、なんかあの同僚の中の一人がその僕たちは一生懸命なんかユニクロ盛り上げますみたいな、ちょっと本当中身全然忘れちゃいましたけど、多分そんなこと言ってたと思うんですよ。本当にあの甲子園の選手先生と一緒に手挙げて、あれ誰に、あれ柳井さんに先生してんだよな、そうだわ、柳井社長、当時はね柳井さん社長じゃなかったんですよ。あの社長だったんですけど、一度あの玉塚さんって、ね、方に今あの どっかのどこの社長やって、ロッテリアとかローソンの社長やって、今はロッテリアか、今ロッテリアかなちょっと分かんなくなっちゃったけど、まあ、結構有名な経営者の方いらっしゃって、で玉塚源一さんっていう方ねが社長だった時代が、少しの時間あって、で僕、まあ、その時の入社なので、玉塚さんがいるのかなと思ったら、玉塚さんねいなかったんじゃないかったから、あいたな、いましたわ、いたわ、 で柳井さんもいたんだ。だからその時は玉塚社長、柳井会長だったんですよ。いたいた。でそれで
そう、柳井さんに対して先生をして、で柳井さんからとか玉塚さんからみたいな、なんか お祝いの言葉、祝辞みたいなのね祝辞じゃないんだけど、なんかそんなんねもらったんですよ。うん、内容はちょっと本当ごめんなさい、全く覚えてないんですけど、で、まあ、研修当時はね、まだ時代も時代ですから、まあその今人気のドラマのね、不適切にも程があるっていう、その昭和の時代のなんかドラマやってますけど、あそこまでいかないぐらいな感じ、うん、でも結構まあまあスパルタな時代で、当時はですよ、当時は、で研修も結構厳しかったんですよね。で厳しくて、で、まあ、人数も多いから、なんかね、旅館みたいな、温泉旅館みたいなのが宿であって、夜はそこに泊まるんですよ。で朝にまた観光バス乗って本社に行くみたいな、そういう生活だったんですよね。なんか5日間ぐらいやって、1週間ぐらいかな、やってたな。でその宿もね、温泉、普通のこう温泉宿なんですけど、そこでやっぱり、あ、山口の会社なんだなって実感したことがあってですね、なんかそういう学校みたいな本社でやってたし、すごい厳しかったので、そのなんか自由行動をしていいのかどうかがちょっと分からなくて、でもうコンビニに行くのすらちょっとなんかためらうぐらいなんかいろいろこう気持ち的にはなんだろうな、しぼんでいたというか、疲れ切っていたというかそういう状態なのと、やっぱ山口の会社だなと思ったのは、やっぱ山口県の中だとやっぱすごく大きい会社だったんです、当時からね、今以上にやっぱそれはあったんだと思うんですよ。だからよくある温泉宿だと、入り口のとこに歓迎何々ご一行様みたいなのが掲げられたりするじゃないですか。で、あそこにファーストリテイリング様とかってやっぱ書いてあってですね、そうすると山口の方からすると、あ、ファーストリテイリングがユニクロの人たちが今日ここ泊まってんだなとか、で大体差し付いてるんですよ、3月入社だってのも分かってるから、新入社員がさんが来てるんじゃないみたいなの、多分山口の方はもう察していて、で同期のね何人かがちょっとねコンビニに行ったら、多分ダメじゃなかったんですよ、コンビニ行くのも当然社会人ですからね、別にコンビニ行ってもいいわけじゃないですか、だからその自由時間の時にコンビニ行って帰ってきてみたいなことをやってたんだけど、とはいえやっぱ学生のノリがまだ抜けきれてないから、ちょっとなんていうんですかね、そういう見られ方っていうんですか、ちょっとやっぱ学生さんっぽい感じノリで、まあ、コンビニちょっと行って、なんかつまみかなんか買って帰ってきたよみたいなところを、たまたまその当時のね、研修の、社員さんが、まあ、見たんだと、目撃したんだと思うんですよ。でそれを目撃して、なんだろう、やっぱこうよく考えてほしいと、どう見られているかみたいなのね、で私たちはやっぱり山口県の会社で、すごく期待をいただいている会社なんだから、君たちもやっぱそういう会社の一員になったんだ、だったらそこの見られ方をきちんと考えなきゃいけない、まあ、確かにおっしゃる通りなんで、それは確かにその反省しなきゃいけないなと、別に自分がそれを受けたわけじゃないけど、やっぱ全体こう指導の中でねそういう話が出てきて、でちゃんとこう考えて律して行動してほしいみたいなことを言われたんですよね。やっぱりこう社会人ってのはやっぱそういうもんだなと、でもやっぱ山口で、すげえ有名な会社にやっぱ入社してんだなっていうのは実感も湧きました。で今年のねちょっと YouTube その入社式の模様を、見たらですね、あれどこでやったのかな、あれ多分有明の本社だと思うんですけどね、おそらく僕は体育館ですよ。なんか体育館だったんですけど、今おそらくあれなんかお台場のね隣の有明ですよ、有明のめちゃめちゃ綺麗なところでやったりとか、で今も残ってはいるんですけど、東京ミッドタウンって六本木のね高層ビルの、オフィスタワーがあるんですけど、まあ、そこに本社機能があった
た時代もあってですね、数年前まではそこに全部集約されてたんですけどね、そこから今の有明に移って、まあ、一部また移転して一部残してるみたいな感じらしいんですけどね。そのミッドタウンでやってた時もありますよ、入社式。なんかそれを見てえって思いました。あ、俺体育館なのに君たちミッドタウンなんだみたいな。なんかすげえ小綺麗なところでやってんじゃんみたいな。しかも格好もね、あの今のその新入社員さんの、YouTube 見たら皆さんこうスーツ着てねやってるんですよ。で僕らの時はねスーツ着ちゃダメだったんですよ。スーツあのカジュアルを売ってる会社だから、あのカジュアルな格好でいなさいと、まあ、ユニクロの服を着てくださいって言われたんで、僕普通にあのチノパン、下はチノパンに、なんか上は白いシャツでって指定があったのかなって、やっぱで白いシャツでノーネクタイで、ジャケットもね着てなかったんじゃないかな、多分そんな意識高くなかったから着てなかったと思います。普通やからノータックチノにシャツ着てったみたいな感じですよ。でそれに比べてなんかすごいんですよね。すげえスーツバリッとみんな着てて、背筋ピーンと伸びててね、まあ、もちろんお顔は見えなかったっすけど、後ろ姿だけでもすごい賢いんだろうなっていう。僕の時はそ、まあもちろん賢い方はねいらっしゃったんだと思いますけど、やっぱ今ぐらいじゃなかったんでね、なんかすごいギャップを感じますよね。でその今年のね YouTube 入社式のね YouTube の中で、まあ、柳社長ですよ、会長兼社長が、メッセージをね新入社員の皆さんに送っていて、で今 YouTube でねあの見れますんで、ファーストリテイリングとか新入社員あ入社式とかで検索すると出てきますから、あのよかったら見ていただきたいんですけど、10分ぐらいなんで。で私それ見て、あの柳井さんがどんな言葉をね、新入社員の方に送るのかななんていうふうに見たんですよ。だから私も辞めて結構経つんですけど、全然変わらないですね。やっぱ柳井さんだなっていう、ふうなお話をされてました。でまあどんな話をされてたかというと、まあ、一番ね1年じゃないや一生にやっぱ一度しかない機会ですと、入社っていうのはね、入社式っていうのは、まあ新卒の入社式っていうのは確か一生に一度じゃないですか。だから皆様に、まあ、一生役立つようなお話を今日はしたいというところから始まってですね、でまずまあいろいろおっしゃってたんですけど、僕が印象残ったことはですね、やっぱあの全ての仕事をちゃんと誰よりもできるようになってくださいみたいな話をされてたんですよね。でまあ、これ確かに僕もユニクロ勤めてた時に、まあ、だんだん会社がでかくなってきて、そう入ってくる方のやっぱこうレベル感っていうのもね、やっぱこう自然と上がってきて、で、まあ、感じていたことなんですけど、まあ、知識量とかですね、まあ、そういうものはすごくお持ちの方が多いなと、なんですけど、その知識があるのと、まあ、できることって自分ができるっていうのはこれまた全く別問題なんだということを柳井さんおっしゃったわけですよ。で、もう確かにそうだなと、ただ頭の中で知識に入っているけど、自分ができますかって言われて、いやこうやってやるんだぞっていうふうに見せられなかったら、やっぱりこの仕事ってやっぱ回らないというか、まあ、特に、まあ、リーダーをやっていくっていうお仕事だし、まあ、店長とかね、そういうスーパーバイザーとか、あのそういう人と一緒に仲間になってこう働いていくっていう職場で、まあ、仕事をお願いしなきゃいけない立場になる人たちが、その仕事のことを知らないとかやっぱできないってなると、いやそれってどうなんですかと、私たちの気持ち分かるんですかってやっぱなっちゃうことがまあまああるわけですよ。これは僕も経験してるし、まあ、ほとんどの人が経験するようなことだと思うんですよね。でも皆さんのも多分お仕事してらっしゃると、そういうことって直面するんじゃないかなと思うんですけどね。なので柳井さんがそこをおっしゃっていて、まあ、知識だけじゃダメだと、だから徹底的にやっぱできるようにならないと、人に信用してもらえない、信頼してもらえないですよと、ついてきてもらえないですよと、
そういう話をね、されてらっしゃいました。確かにそうだなと。まあこの話はね、よく、まあ、柳さんもよくされていて、で多分まあグローバルカンパニーね、どんどんでかくなってきているんで、まあ余計ね、そういうだって店舗にみんな配属されるんですよ、ほとんど、ほぼ 99% ぐらい店舗に配属されるんですけど、まあお店の仕事できないとね、やっぱ他の仕事できませんから、その 99% の人たちがね、そのお店に配属されると、まあ、よく、まあ、直面するのはですね、なんか思ってたの違うと思ってたの違うわみたいな感じでなったりするんですよね、やっぱね。結構やっぱ地味な仕事なんで、言うてもね、サービス業ですから、まあ、そういうところをね、やっぱこう柳井さんってのはきちんと見てらっしゃるんだななんて、そういうふうにね思いながら、ちょっと自分の入社式もおぼろげながらですね、思い出したということでございます。で、皆様も会社員一回入られた方は、まあ、入社式、ご経験あるんじゃないですかね。皆様の入社式はどんな入社式でしたでしょうかね。はい、ということで、エンディングのお時間でございます。毎週日曜日5時半からはつながるラジオをお届けしております。はい、YouTube でもですね、つながるラジオ、カタカナで検索していただきますと出てまいりますのでですね、ぜひ検索していただきますと、あのゲストさんもね、お迎えしておしゃべりもしてますし、過去のアーカイブすべて、そちらに受け取りますんでね。またあの4月ぐらいにですね、ちょっとゲストを迎えして、おしゃべりしていきたいなって思ってますし、ちょっと最近青森のね、地元の方をあんまりゲストにお迎えしてないなっていうふうに思ったんで、ちょっとこう4月5月は青森の方にもですね、ちょっとお声掛けして、ちょっとご紹介していきたいなというふうに思ってますんでですね、ぜひぜひまた聞いていただければなというふうに思ってますということで、今日はこの辺でお別れにしたいと思います。また来週お会いいたしましょう。では失礼いたします。